引退勧告を拒否した結果いつの間にか消えていた選手。2017年に14本塁打を放ちながらも戦力外となった村田修一はまだまだやれると言われながらも声がかからず独立リーグへ入団した。親分肌かつ素行不良と噂されたことがマイナスとなるが、実際は選手会長も務め退団時には長野が涙するほどに慕われていた。逆にリーダーシップを懸念する球団もあり、一匹狼なら良いが軍団を作る危険性を嫌がったことで余力を残しながらの引退となった。中日一筋で活躍した平田良介は2022年に引退を打診されるが、盛大なセレモニーができないなら中途半端と発言し中日での引退を拒否した。恩返しは次のステージと語り違う球団でのプレーを熱望するが、声がかからず軟式野球に転向すると結局中日で引退セレモニーを行った。育成から這い上がった中村紀洋は采配批判がきっかけで戦力外となり、球団から引退試合を提案されたが生涯現役やからと断っている。結局どこからもオファーはなくひっそりと引退することとなったが、一生勝負し続けると語り高校野球の指導資格を取り指導者の道を歩んだ。